皆さんこんにちは、くるみどりチャンネル、略してくるちゃん。先日我が家のガーデンツアーをやった時に、ウンベラータすごいいいのが奥にいたんですっていうお話をしたんですけど、それをさらにねじっくりと観察していたら、なんとですね、下の地面にウンベラータ鉢底から根を張ってもうフィールドに根を伸ばしていたので、今回はウンベラータ救出、そのウンベラータを掘り起こそうの動画を撮ろうと思います。じゃあ早速チェックしていきましょう。くるみどりチャンネル、略してくるちゃん。はい、で問題のウンベラータなんですけれども、私の身長160センチよりももっともっと高い2メーター59の、サイズ感です。でですね、問題なのはこの鉢。鉢が今重さで動かないんではなくて、ウンベラータが土に根を張ってしまって動かない状況なので、シャベルで掘り起こしていこうと思います。もうこのまま掘っちゃったら出るのかな、ちょっとよくわかんないけど、やってみる。え、どう、外掘り、お、外掘りを掘っていけばいいの？とりあえず掘り起こしていけばいいかな。あ、どこまで根があるんだろう。あ、もうすでになんか根っこらしきのが出てきた。見える？根っこらしきのが出てきたんで、ちょっとこっちがどこからどう回ってるんだ。おいしょ。あっちに回ってる。あ、すごいすごい。よいしょ、根っこが出てきた。よいしょ、これだ。よいしょ。すごいよ、どこまでつながってんだろうこれ。裏を掘ってみないとね。ごめんね葉っぱさん。救出できんのかなこれ。手前を掘ってみるね。ここは取れたっぽい。ここはヒゲ根になったから、大元がこっちにもつながってるし、後ろがやばいよね。あ、動いてきた。動いてるだけ。あ、動いてきた。あ、浮いてきた。浮いてきた。あ、もうちょっと。よいしょ。うわ、来た。来た来た。よいしょ。ここを切ればいけるかな。はい。よいしょ。切れた。切れた。取れた。あ、来た。ツタが。生きてなかったのパキだって。はい、ういー、よし、切れました。あ、抜けた抜けた。はい、抜けました。やっとこそ抜けました。私のお家に入るかなぐらい大きい大きいウンベラータが抜けたんですけれども、もう野生化しているので、ちょっとツタがすごいんですよ。ちょっと見てもらっていいですか。これ何の木なんだろう。でも枯れてるんだよね。ツタが回っているので、ちょっとこの子お掃除していこうと思います。ツタって意外と切れないんだよね。手で切ろうと思ってもね。パツンパツン。よいしょ。でもすっごい大きい、樹形も立派なウンベラータなので、いてラッキーだよね。よいしょ。よし。これでトップの部分まで綺麗にしてあげます。よし、取れました。結構掘りに掘り進めて根っこをだいぶ切ってしまったので、よくね伝えている根っこと葉っぱからの蒸散の、水分の蒸発のバランスを取ってあげるために、ちょっと根っこを切った分葉っぱも汚いものをカットしていきます。汚いものとかはお家にこれから入れるとなると、新しく吹き戻しをさせるにもちょうどいいので、根っこのバランスと、よいしょ、綺麗な葉っぱだけを残して、虫食いの葉っぱとか傷んでる葉っぱどんどんカットしていきます。これもねちょっと傷んじゃってるね。ゴムの木の一種は手が荒れてしまうような樹液が出てしまうので、ここは、しっかりと拭き取ってあげれば跡残らないんですけど、このままにしとくと多分跡残っちゃうので、しっかりと拭き取って直接手では触らないようにしてあげてください。よいしょ。出たいですか。出たいですね。出れません。
これは植え替えの時とかもそうなんですけど、根っこをいじった後はどうしても根っこの吸水力っていうのは弱まってしまうので、葉っぱがいっぱいありすぎると葉っぱを生かすね体力が水分が吸い切れないことの方が多いので、こうやって葉っぱを剪定してあげる。植え替えの時は例えば樹形整えるために切り戻しをしてあげるなどして、こう葉っぱの量を減らしてあげるとうまくバランスが取れるので、結構ご質問で植え替え直後に葉っぱ切り戻しするとストレスが被って良くないですかって聞かれるんですけど、私はそれは全く問題なくて、むしろ理にかなって植物に優しいと思っています。どんどんカットしていきますね。綺麗になった時に果たしてこのウンベラータの表情がどういう風によく見えてくるかっていうのは楽しみですね。果たしてこれは我が家に入るのかっていうところでもありますし、ただこれちょっと今やっぱり外にいた土でいつから植え替えされてないかもわからないですし、土の中でまあ細菌とか虫とか繁殖していると思うので、後日しっかりと土をすべてきれいにして植え替えをしようと思っています。ただその植え替えするにもこれ規模になるととても大きな鉢が必要になるので、ちょっと私が沖縄に引っ越してきて一番、ネックなのは大型などの配送にとてもお金がかかる、時間がかかるというところです。これはちょっと沖縄県民あるあるだったら沖縄県民の皆さんグッとください。そんな感じなので、ちょっとね植え替えまでには時間が要するかもしれませんが、この子にもストレスが今とてもかかっているので、段階を置いてそのね植え替えもしていこうと思っています。とりあえず今は葉っぱをきれいにして、根っこの痛み葉っぱの痛みを取り除いて、この子を養生ゆっくりと休ませてあげるというのを行っていきます。ちょっと外の日陰で日の直接当たらない場所で管理をしてあげることで、今ちょっとその弱った体を休めてあげるっていう期間を取っていきます。ちょっとこの根っこも植え替えの時にどちらにしても一回これはカットしてあげないと鉢からも抜けないので、今の子でカットしていきます。カット。うわ、ここもすごい。結局根元かと思ったら根元じゃないんだ。根元からカットしてあげないと抜けない。細かい根っこのカットをして、大きいのを露出させた上で、全然切れないよ、ここからでいいか。よし、ここを切ってあげて、これを切りたい。もうちょっと、あ、切れた。ぐるぐるね、これがね土の中に埋まってましたが、本当はもっと長かったんだけどね、カットしました。よし、じゃあ今だいぶ根っこのカットができたので、今度抜くときには鉢を壊してね、はい、抜いていこうと思います。これ、ホームセンターで買った大きいバケツ、鉢のコーナーにあったんですけど、バケツを見つけたので、これに鉢が埋まるぐらいのお水を入れてあげて、その中にドブ漬けして、中の虫を殺すのと、養生がてら希釈して、活力剤、はい、保護をしてあげます。リキダスの方にしました。お世話になってます。大容量の詰め替え用を使うぐらい愛用中です。植え付けと、植え替え時の根の活力アップにっていう風に書いてあるので、今回はミネデールじゃなくてこっちのリキダスで使うことにします。根っこはしっかりと張っているのでね、はい、活力アップに使っていきます。くるんって回っちゃうから、こうするか、こうね、こうで、こうで、こうだ、はい、 OK。 なんかバケツが変形してるけど大丈夫かな。よし、じゃあ今これでリキダス水に入れたのと、根っこを養生してあげるのと、あとは土の中の虫などを、水没窒息させて、殺す薬を使わないでやっつけたい時にやってるドブ漬け、はい、大型のウメラータでもねできますよっていうところでやっていきます。で、大きい鉢が手に入った時点で、今度はこのウンベラータの植え替えを私はしていこうと思っておりますので、後日の動画もね楽しみにしていただけると嬉しいなと思います。ただ高さがあるですね。もし家に入らなかったら、家に入る高さで剪定して綺麗にしてもいいかななんて思ってるので、今後の動画楽しみにしていただけると嬉しいです。はい、では今回は、
私のお庭で発掘したウンベラータを掘り起こす作業と、でその後にね、根っこを傷めてしまった植物養生してあげましょうということで、根っこのカット、リキダス水につけてあげる、日陰に置いておく、風通しを良くしておくなどをやってみました。この後あのウンベラータをさらに救出するために植え替えもしますし、あとは私あの香木って室内に入れたら綺麗なんじゃないかなと思っておりますので、そのね室内に入れるまでの様子を皆さんにお付き合いいただけると嬉しいなと思っております。はい、今回の動画参考になったっていうような環境はなかなかないかと思いますが、ウンベラータ好きな方、私の掘り起こし前回の棚同様ねぎらいのグッドいただけると嬉しいです。あとは私のこういったボタニカルライフ、植物を楽しんでるそんな姿を皆さんとシェアして、同じくボタニカルライフを楽しめればと思っておりますので、くるみどりチャンネル、略してくるちゃん、チャンネル登録がまだの方、チャンネル登録もしていただけると嬉しいなと思います。はい、12月になって今年もラスト1ヶ月になりましたが、冬の寒い間も観葉植物楽しんでいきましょう。くるみどりチャンネル、略してくるちゃん、今回はこの辺でバイバイ。